江戸川メディアラボがお届けします。チャンネル登録よろしくね。はい、どうもご視聴ありがとうございます。今回はですね、韓国のイジェミョンですねの話なんですけど、イジェミョンに懲役2年求刑ということで、次期大統領選に不出馬かと、まあ実際には出馬できない可能性が出てきたということでね、別に懲役2年はどうでもいいんですけど、大統領にならない、なれないってなるとね、またちょっと話が変わってくるわけですよ。そしたらまたちょっとね、日本との関係も今後変わってくるわけで、これはちょっと大事なことなのかなということで、記事の方をご紹介していきたいと思います。それではくーちゃんお願いします。昨年の大統領選挙で虚偽の事実を発言した容疑で起訴された共に民主党のイ・ジェミョン代表に対し、検察が懲役2年を求刑した。イ代表は意図的に虚偽の発言をしたことはないと主張し、無罪を宣告するよう求めた。判決公判は11月に開かれる予定である。認めないだろ。検察は20日、ソウル中央地裁の審理で行われた公職選挙法違反の結審公判でイ代表に懲役2年を求刑した。検察は、被告人は第20代大統領選挙の過程で当選を目指して全国民を対象に繰り返し嘘をつき、事案が重大であるとし、広範な視聴者に向けた放送で繰り返し嘘をついたため、有権者の選択に大きな影響を与えたことは明白であると主張した。ね、さらに、選挙の公正性と民主主義という憲法価値を守るためには、嘘で有権者の選択を歪曲したことに対して地位に関係なく厳しい処罰が必要であるとし、被告の身分や政治的状況によって公職選挙法の適用基準を変えれば民主主義を実現しようとする法律の趣旨が失われると述べた。また、被告の地位など司法の範囲内の事柄を考慮せず、あくまで犯行の重大性、材質、犯行結果、犯行後の状況、当主前科、裁判所の量刑基準に基づいて求刑してと説明した。イ代表は、共に民主党の大統領候補だった2021年に、故キム・ムンギ元ソンナム都市開発公社開発一所長とペクヒョンドンの渓谷食品研究院敷地用途変更特定疑惑に関して虚偽の発言をした容疑で、2022年9月に起訴された。検察は、キム元所長に関して、2人は2021年のキム元所長の直前まで確認されたものだけでも12年間にわたり特別な信仰を持っていたとし、市長時代に海外でゴルフや釣りなど非常に特別な経験を共有したことを絶対に忘れることはないはずなのに、すぐに発覚する嘘をついたのは当時被告が大統領選候補として出馬していたからだと指摘した。ペクヒョンドンについては、デジャンドンリスクを封じ込める前に、第2のデジャンドン疑惑であるペクヒョンドンが浮上し、まさに窮地に追い込まれていたとし、被告は綿密に準備し、全国性放送される国政監査の場を嘘の場にしたと非難した。これに対し、イ代表の弁護人は、被告が虚偽の事実を公表したのではなく、起訴状が虚偽の事実を公表しているとし、キム・ムンギをソンナム市長時代に個人的に知らなかったというのは、主観的な認識や信仰に関する表現であり、証明が難しく、主観的であるしかないと反論した。ペクヒョンドンに関しては、虚偽事実公表罪は、故意に嘘の事実を公表した場合のみ処罰されると反論した。イ代表は最終陳述で、少なくとも、この事件に関して、私は、記憶に反する嘘を故意に言ったことはないと、無実を主張した。彼は、過去に、公職選挙法違反の容疑で起訴され、無罪となった例を挙げ、多額の費用がかかり、周囲の人々も苦労し、私自身も、大きな心労を抱えた。公職選挙法に違反しないように、本当に努力してきてと述べ、大統領選挙候補者という立場で、そんな嘘をわざわざつく利益が、どこにあるというのか、と、反論した。また、検察が自分たちの使える大統領の政敵だからといって、その権力を乱用し、証拠を隠し捏造して、無実の事件を作り上げ、牢獄に送り込み、最終的には政治的に殺し、国民の選択権を奪うのが正しいことか、と述べ、結局、検察の無理な権力乱用によって、民主主義が損なわれることになっていると強調した。イ代表は、どうなるかわからないため、私としても非常に不安だとし、人権、民主主義の最後の砦である司法が、客観的事実と真実に基づいて、合理的な判断を下してくれると信じていると訴えた。裁判所は、11月15日午後2時30分に、この事件の判決公判を開くことにし、弁論を終結した。
仮に、イ代表が公職選挙法違反の容疑で100万ウォン以上の罰金刑が確定すれば、公職選挙法の規定により、今後5年間被選挙権を剥奪されることになる。え、この場合、現職の議員が被選挙権を失うと、国会法に基づき、イ代表は国会議員の職も失うことになる。また、共に民主党は昨年の大統領選挙で返還を受けた選挙資金434億ウォンを返還しなければならない。イ代表は現在計7件の事件で起訴されており、4つの裁判所で被告人として裁判を受けている。検事を名乗った事件に関連する偽証教唆疑惑の裁判は今月30日に結審公判が開かれる予定である。今後5年間被選挙権を剥奪ってことは大統領になれないってことだよね。いや、そうなるとまたちょっとね、日韓関係にも影響してきますからね。はい、それではですね、こちらに対して、警告の反応いってみましょう。困るよ。困るよな。11月15日、あまりにも遅い。6ヶ月で終わる裁判を2年も引き延ばして、これが本当に2年もかかる裁判なのか？法廷拘束してすぐに牢屋に入れろ。このような社会悪は永遠に社会から隔離すべきだ。1437-424。何で判決を2ヶ月も後にするんだ？その2ヶ月間に暴動でも起こそうとしてるのか？裁判部は一体どうなってるんだ？そもそも選挙法は6ヶ月以内に裁判を終わらせるように決まっているのに、1年6ヶ月も遅れて、それでもまだ2ヶ月後に判決を出すっていうのか？裁判部は金でも受け取ったのか？683-87。裁判部はなぜ10月中に判決を出さず11月15日に延期するのか？本当に法と正義が実現する国であってほしい。492-68。イジェミョンが言ったことしつかえり正し、すべてのことは正しい結末に帰するは、国民に対する嘘を繰り返して2年の休憩のことだ。厚かましいシェイシェイイジェミョンの巧みな言葉遣いに鉄よ。大歓迎だ。362-116。兄弟のような関係だったのに突然知らない人だと言い張るなんて、嘘かどうかは別として、それが人間か。148-56。これからは嘘をつく政治家を永遠に政界から退けよう。72-6。名前を見ただけで疲れる。静かに入って暮らせ。これ以外にもデジャンドン事件などたくさんあるんだから。66-17。ユン・ソギョルは義母が10ウォンも受け取っていないと言ったが、その後義母は拘束された。それならユン・ソギョルも選挙法違反じゃないか？拘束捜査すべきだろう。101-56。嘘つきイ・ジェミョンは必ず拘束されるべきだ。国民を欺き、歴史を欺き、国家のシステムを欺いているのに、いつまで絶対的な権力を享受させるのか？正義は生きているのか？55-15。イ・ジェミョンの言葉遊びを見ろよ、ふざけてるのか？5年の休憩でも足りない。32。パククネやイミョンバクの時は、前職、現職を問わず、法的基準だけで判断して、二人とも刑務所に送った司法部が、今度は大統領でもない野党の党首の地位と権力に押されて、無罪判決を出すなら、司法部は存在価値がなくなる。22-1。はい、というね、意見でした。それではですね、チャットの反応いきたいと思います。はい、じゃあ上の方からいきますかね。イジェミョン先生にしか任せられないよ。イ・ジェミョン先生が大統領にならない未来なんて想像できないんだ。ということは、玉ねぎ男が大統領か？わら。虚偽の証言とかならわかるんだが、虚偽の事実の意味が本当わからん。わら。何を言うか、イ・ジェミョン先生は永世大統領になられる器ぞ。その法律も情緒でどうにでもなるだろ。って言うか、無罪でもこういう裁判されてる時点でやばいんだけど、選ばれちゃうんだよな、大統領候補に。わら。主観が正しいなら裁判いらねえんだわ。だからネットチームになれよ。そうしたら楽になれるぞ。イ・ジェミョン売りが民主主義の最後の砦にだ。何これ、このイ・ジェミョン、なんか民主主義の守護者気取りしてんの。いや、国民を思ってしたことでも罪と罰ってあるんやで。許されるべきとか何言ってん。いやいや、お前らの司法なんか民主主義からかけ離れているだろ。感情で判断する司法が民主主義って言えるわけないだろ。で、結局判決は無罪で、さすがイ・ジェミョン先生にだーってなるんでしょ。何この茶番。わら。俺らがどれだけイ・ジェミョン大統領を期待してるか分かってんのか。夢と希望はイ・ジェミョンだぞ。嘘をつく政治家を排除するなら真実の歴史を知ることになりますが、全準備大丈夫ですか。
はい、ということでね、それではこれで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録評価ぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた。